世の中には天然女子というものが存在する。ようこのやつ遅いな。もうみんな集まってるのに。まあまあ、ようこならよくあることだって。天下もだけどさ。確かに。あ、お待たせ。あ、来てけ。あ、危なかった。おいおい、気をつけろよ。ようこは相変わらずだな。このように周囲からもいい意味でいじられやすく、親しみを持たれやすい。ただそんな天然キャラが必ずしも本物とは限らない。ごめんね、私昔からこんな感じで天然ってよく言われるんだ。知ってるよ、ヨーコはみんな公認の天然キャラだからな。そんなわけあるか。さあ今日も私の養殖天然ムーブを見ていじれ、そして可愛がれ。このように天然女子を演じる養殖女子も一定数存在する。そしてこのように天然女子は男子からチヤホヤされがちである。なあなあヨーコ、ひな祭りっていつだっけ？あ、バカにしてるでしょ。5月のはず。ちげえよ、3月だよ。またやっちゃった。んなことは100も承知だよ。あ、天下？うん、もう入ってきて大丈夫だよ、奥のところ。しかし世の中には本物の天然も存在する。ごめんごめん、ジグソーパズルやってたら遅くなっちゃった。ジグソーパズルやってたの？ギリギリまで？あとちょっとで完成だったからさ、手が離せなかったんだよ。まさかこいつ本物？いやでもね、私絶対天才だから。これ見てよ、3年かかるって英語で書いてあるんだけど、私これ3ヶ月で完成させたんだよ。どれどれ？ん？ほら、3 years って書いてるよ。いや、これ3歳児用って意味な。あんた3歳児用のパズルに3ヶ月もかけたの？え、嘘、マジ？辛い、消えたい。いや、テンションの落差よ、元気出しなって。くそ、この女絶対本物だ。こんなに恥ずかしいミス絶対にわざとじゃできない。天然女子と養殖女子にはいくつかの明確な違いがある。ああ、笑顔とぶりっこ声疲れた、しんど。このように異性の前でなければ声も表情も素のものに変貌を遂げる。はあ、やっちゃったよ。あ、やべ、あの子いるじゃん。大丈夫だって、私も天然ってよく言われちゃうからさ。でも天然っていじられることも多いから参っちゃうよね。わかるわかるよ、辛いよね、天然でいじられるの。え、なんで私の方がフォローされてるの？うん、まあね。大丈夫だよ、ヨーコちゃん、私が守ってあげる。ヨーコちゃんは一生懸命なだけだって、私は知ってるから。いやいやいや、そこまで深刻じゃないって。今まで辛かったよね、これからは私がヨーコちゃんの味方だから。苦しい苦しい、ダメだこの子、全然話聞かない。ガチだ、ガチの天然だ。さらに天下の勘違いはとどまるところを知らない。だからみんな、ヨーコちゃんは一生懸命なだけで天然なんかじゃないからね。そこは勘違いしちゃダメだよ。やめろ、大事にするな、変な空気になっちゃう。おお、なんかごめんね。ちくしょう、余計なことしやがって。私の今まで築いてきた天然貯金が台無しじゃないか。しかもなんでちょっと得意げなんだよ。もうこれ以上余計なことしないでよ。お待たせいたしました、RR 卵焼きです。よし、卵料理、これはチャンス。ここで天然ムーブをかませば、きっとまた天然キャラのレッテルを取り戻せる。卵？私、ひよこさんがかわいそうだから卵焼き食べられない。何言ってんだよ、ヨーコ、無精卵だからひよこじゃねえよ。やっぱり天然じゃねえか。え、
そうなの？じゃあひよこさんじゃなかったの？マジか？じゃあお前ずっと卵料理食べてなかったのかよ。それはやばいね。この話なら適度に場も湧くし問題ないだろう。ヨコちゃん大丈夫だよ。知らないことは悪いことじゃないよ。いやだからそこまで気にしてないから。今まで教えてくれる人がいなかったんだね。わかるよ、そういうことあるよね。それに卵料理が苦手なら私が全部食べてあげるから。いや苦手とは別に言ってない。あ、天下ちゃん、その RR 卵焼きは？ RR ってロシアンルーレットのことで、一個だけ大量のわさびが。盛大に吹き出した。削除対象ギリギリの顔だ。このように本物の天然女子は笑えない失敗をやらかす。ごめん、テーブルすごいことになった。いや、あんたの顔もすごいことになってたから、とりあえず顔拭きなさい。料理新しく持ってきてもらうか。だな。トラブルが絶えない中、その日の飲み会はお開きとなった。じゃあまた明日学校で。お疲れ。お疲れ。さっきまで落ち込んでたのに立ち直り早いな、この子。てか飲みすぎたかも。気持ち悪。コンビニで水でも。さーて、コンビニでアイスでも買っちゃおうかな。誰もいないのに元気だな、あの子。ん？天下は何もないところで盛大に転んでいた。ガチ天然って本当に何もないところで転ぶんだ。あの、大丈夫？見てて、大丈夫大丈夫。大丈夫じゃないよ。めっちゃ血出てる。救急車呼ぼうか？帰ったら絆創膏貼るから大丈夫だよ。絆創膏そこまで万能じゃないからね。とりあえず救急車呼んであげ。やばい、これは出る。あ、ヨコちゃん。うえー、あれあれ大変。ほら、受け止めてあげるから全部出して。素手で受け止める気？それはやば。天下の解放を受けつつ、ヨコの意識はそこで途絶えた。翌朝、ヨコは目を覚ました。ここは…あ、起きた？おはよう。私、どうなったの？ヨコちゃん吐いちゃって、それから寝ちゃってたから、私がおんぶして家まで運んだの。救急車呼べよ、どんだけ怪力なんだよ。そっか、ありがとう。私、人よりちょっと変わってて、失敗ばかりで周りから距離置かれることもあったから、ヨコちゃんなら私と似てるところある気がしたから、お友達になれるかなって。だからあんなに気使ってくれてたんだね。ガチの天然もいろいろ大変なんだな。何これ、めっちゃ甘いんだけど。あれ、塩と砂糖間違えた？いや間違えたにしても甘すぎる。どんだけ入れたの？ごめん、また私やっちゃったね。そうだね、やっちゃってるね。ちょっとキッチン貸して。料理ベタってどんだけ天然ムーブかませば気が済むの。レシピちゃんとネットで探せばあるから、それ通りに作れば失敗しないよ。あのもしかして教えてくれようとしてる？まあね。とりあえず調味料に分かりやすくラベルつけようか。うん。なんか女友達とこんな風に二人で遊ぶの久しぶりだな。養殖女子は必然的に異性を意識した態度を取りがちなため、同性の友人ができにくい。ヨコちゃん、昨日の飲み会の時よりしっかりしてる。かっこいい。そう？じゃあこれからはこっち路線で行こうかな。こっち路線？なんでもないよ。異性ばかり気にしていた彼女の養殖天然女子の行動は、この日を境にすることはなくなった。